誰もが印象に残っているんじゃないかと思うんですけど、2のオープニングの印象もすごい鮮烈だったので、さらに深みを与えるイラストっていうので、イラストレーションのお手本みたいな、絵からマナのエネルギーがね溢れてるような感じがして、空間が切り取られた絵になってるっていうのが磯野さんのすごいところで、イラストからたどる聖剣伝説の世界観。聖剣伝説2のパッケージイラストに感銘を受けたハッカンさん。聖剣伝説ビジョンズ・オブ・マナではどのようにシリーズの世界観を表現したのか。今回ならではのこともしなきゃならないなと思って、夕日っていう題材があったので、カラーとかをうまく駆使してダイナミックさというか動きを出したいなと思って。この絵はすごい好きですね。マナは今日雨向かして反り立たせたっていう、こう来たかと思いましたけどね。キャラクターたちの成長物語であったりとか別れであったりとか考えるものが結構たくさんあるっていう中で、本作でもそれをしっかりやっぱ描きたいな。スクエアエニックス聖剣伝説シリーズプロデューサーの小山田です。聖剣伝説メインイラストとキャラクターデザインを担当しておりますハッカンです。よろしくお願いします。1991年6月にファイナルファンタジーシリーズの外伝作品として誕生した聖剣伝説ファイナルファンタジー外伝。以降聖剣伝説シリーズはマナと聖剣をめぐって描かれる愛をテーマに、武器の特性を生かして戦うアクション RPG として独自の世界観を確立しています。今回は17年ぶりの完全新作聖剣伝説ビジョンズ・オブ・マナに携わった聖剣伝説シリーズプロデューサーの小山田さんと聖剣伝説シリーズデザイナーのハッカンさん、お二人を迎えてお話を伺っていきます。自分がやっぱユーザーとしてまさに遊んでた世代でして、 FF 外伝の時には小学校3年生、これもう多分他のとこでもいろいろ言ってるんですけど、転校する日にゲームをクリアしましてでやっぱそのエンディングがなかなか記憶に残るものだったのと、実際の実体験っていうところとちょっと重なっちゃって、すごく思い出のあるタイトルになったってところから忘れられないタイトルだったという感じです。それこそ本当に2014年10年前のライズ・オブ・マナーがきっかけだったんですけど、当時やっぱ石井浩一さん、あと田中宏道さん両名が、スクエアエニックスを辞められて、しばらくちょっと聖剣伝説作りたいけどやっぱちょっと作られてた方々がいなくなったっていうところで、なかなかもう作れないのかなって思ってた時に、たまたまスマートフォンのモバイル事業部の方からやってみないかと声をかけられて、でやるからにはちょっとやっぱきちんと生みの親たちにもしっかりご許可とご挨拶いただいてっていうところで、改めてまた石井さんたちにご挨拶行かせていただいて、そこの時に一本だけじゃなくて、やるならしっかりめちゃくちゃやるくらいやりなよって最初はお声掛けいただいてたんですけど、やっぱファンとしての自分の目線もあったので、いろいろとやっぱこういうものが今触れるようになってほしいなとか、やって動いててほしいなっていう気持ちから、まずはちょっと聖剣伝説コレクションであったりとかリメイクであったりっていうところをやらせていただいてた感じです。初めて買ったスクエアのソフトっていうのですごく大事にしてたんですけど、なんといってもパッケージがすごくかっこよくて、聖剣伝説2なんですけど、初めて買ったのが、プレイしていてよく友達のうちに持ってって遊んでたんですけど、クリアした時に友達が悲しい話だねっていう風に言ってて、で僕はあんまりそういうのを考えないでラスボス倒したやったーくらいの印象だったんですけど、なんか改めて思い返すと例えばランディとポポイたちが別れになってしまったりっていうのを思い出して、このキャラクターたちにはこういう人生があって、この先にはこういうストーリーがあるんだろうなっていう、なんていうかキャラクターに命があるっていうか、そういうのを感じて、なんか印象深い一作っていう風な思い出があります。
私立花慎之介は昔スクエアでテストプレイのアルバイトをしており、最初に担当したのが聖剣伝説レジェンド・オブ・マナでした。いやー懐かしい、超楽しかった。子供の頃初代となる聖剣伝説ファイナルファンタジー外伝をゲームボーイで夢中で遊んでいたこともあり、あの聖剣伝説の新作をいち早くプレイできると知った時はゲーマーとしてものすごく嬉しかったのを覚えてます。ハッカンさんが聖剣伝説のプロジェクトに参加するまでの経緯をお聞きします。プロジェクトに参加する以前からハッカンさんは聖剣伝説2のイラストを20年もの間パソコンの壁紙に設定されているそうです。聖剣伝説2の思い出があってすごい大好きなイラストだったんですけど、磯野さんのこう書き込みがすごいとか、あとその作品にこうなんて言うんでしょう、さらに深みを与えるイラストっていうので、イラストレーションのお手本みたいなものが僕の中であって、それでこうずっとこれにしていたいっていうふうに思い続けていたらいつの間にかこう未だに20年以上使い続けているっていう形になってしまったんですけど、やはりこうパソコン起動してまずこう背筋がこうピンと伸びるような気持ちになって、でシャットダウンする時にもまた表示されて、僕の目指すこうところっていうか、そういうイラストとして常にこう存在しているっていう感じです。こう唯一無二というか、はい、多分見た人誰もがこう印象に残っているんじゃないかと思うんですけど、2のオープニングの印象もすごい鮮烈だったので、 そうですね、それでこのなんかこう切っても切れないような関係になってるんじゃないかと思います。この赤い鳥はよくこうフラミンゴっていう風に言われてるんですけど、フラミンゴのくちばしってこうくの字に曲がっているので、これは鶴のようなくちばしをしてて、骨格もちょっとフラミンゴと違うので何か別な鳥なんだと思います。なんかね、その磯野さんが描かれてたイラストを、はい、なんかの画集なのかインタビューなのか見た時は少女時なんじゃないかって話を聞いたことはあったんですけど、はい、何年経ってもすごいですよね。すごいです。もう圧倒される絵だと思いますし、石井さんに初めてお会いした時にもう言われたんですけど、磯野さんはこのすごいイラストを2週間くらいで描いちゃうんだよって言われて、まずそのものすごくこう書き込んでるからもう1ヶ月2ヶ月とか1年とかかかるのかなって思ってたんですけど、世界中旅してこういろんなテーマで自然を描かれているんですけど、確かに作品数がものすごく多くて、で確かにこう何ヶ月もかけてたらこんなに旅行も世界中回られて、その上絵を描くってなると確かに2週間くらいで描かないとこんなに生み出せないなっていうので、それも含めて圧巻というか。本当にもう一番最初はモバイル版の「ファイナルファンタジー外伝の」リメイクというか移植というかカラー移植みたいな形で作ってた時だったんですけど、当時やっぱもうレジェンド・オブ・マナーも出て新薬聖剣伝説も出て、ファイナルファンタジー外伝の頃に比べると聖剣伝説っていう色がしっかりしてきた中で、その時にまさに聖剣伝説4とかを開発されててイラスト見せていただいて、これと並ぶ時にファイナルファンタジー外伝改めてリメイクではあるんだけど、自分の中ではやっぱ攻略本の米田仁さんが描かれたイラストのイメージがすごく強くあってけど、やはり現代的な聖剣伝説の要素も取り入れてっていうのをどなたに相談すればいいんだろうなってすごい悩んで、もうそれこそ本当に2ヶ月くらい毎日のように書店に通いながら探して誰かいい人いないかなみたいなのを片っ端から小説とかを手に取ってた時に、たまたま本当にベルガリア物語の表紙で可愛い女の子も描いてる、かっこいい青年もいる、なんかかっこいいおっちゃんたちも描いてる、自然もすごい綺麗だみたいな表紙を見つけて、もうドンピシャでハッカンさんだってなって、もうその日のうちにそれを全部買い込んで翌日石井さんにこの方どうですかって持ち込んだような感じです。
この方以外いないって本当にその時は思いましたし、今でもやっぱその出会いが正解だったんじゃないかなとは思います。ありがとうございますベルガリアード物語の2巻のイラストなんですけど、磯野さんのイラストとこう比較すると結構共通点がいっぱいあって、僕がこの「聖剣伝説2」がすごく好きだっていうのがこう見た人に伝わって、なんていうか、この人さては聖剣好きだなっていうふうに思ってもらえたらちょっと面白いかなと思ってちょっとそういういたずら心もあって書いたんですけど、まさにそれが大元のスクエアエニックスさんから声がかかったっていうのでさすがにびっくりしました。初めて小山田さんにお会いした時にすごい目がキラキラしててすごいフレッシュなそんなことはないんですけど、やっと聖剣伝説の仕事にたどり着いたっていう情熱が伝わってきたので、僕も何とかして力になってこう石井さんに認めてもらいたいっていうふうにこう小山田さんのこう力になれるようにと思いながら書いたのを覚えてます。北海道札幌に会いに行きましたので磯野さんの自然に通ずるものを感じつつ、このまさにそのベルガリアード物語の2巻の表紙の赤髪の女の子がFF 外伝のアマンダにすごいイメージに近いなって個人的には思って、アマンダにも見えるしヒロインにも見えるみたいな、そういった共通点をすごく感じたので、この方だったらやっぱ聖剣2以降の磯野さんのイメージもしっかり取り入れつつ、その原点である FF 外伝っていうものを聖剣と FF のなんですかね、両方の要素っていうのをしっかり持ってもらいながら書いてもらえるんじゃないかなっていうのはありました。そうですね、お話をいただいてまず最初に昔磯野さんのホームページで画集の販売をやってて、磯野さんの資料が欲しいと思って、で画集3冊あったんですけど、それ一応取り寄せて買ったんですけど、その時にメールフォームがあって、そこの備考欄に今度聖剣伝説のモバイル版のイラストを担当させていただくので磯野さんの画風を参考にさせていただきたいと思いますっていうふうに書いて送ったんですけど、名前入りのサインを送ってくれて、それではいこれは頑張らなければっていうふうにそれはもう今でも宝物として常に書くときにはこう参考にしながら。はい、いやもう自分は本当にちょっと磯野さんがご生存されているタイミングでのお仕事の機会っていうのが得られなかったので、ちょっと今のエピソード聞いて羨ましくてしょうがない小山田さん、八貫さんともに聖剣伝説について共通のイメージを持っていたからこそこの出会いにつながったのですね。お話を聞いてから改めて見ると、確かに聖剣伝説から連想する要素が詰まっているイラストだと感じます。多くのプレイヤーに色濃く残る聖剣伝説の世界観、そもそもこのシリーズはどのように生まれたのでしょうか。生みの親である石井光一さんにお話を伺いました。原色に近いよりは淡い感じで雰囲気をとにかく大事にしたかったっていうのがあって、そういう意味では八貫さんの絵を見た時にちょっと近い匂いは感じましたね。結構植物とかも丁寧に描かれてるんで、その辺がすごくいいなっていうのがあったし、女の子のキャラクターとかが自分がイメージしてる女の子キャラにも近かったっていう、なんかそこは結構、いいんじゃないって言った時の大きなきっかけにはなったかもしれないですね。多分その八貫さんが磯野さんに影響されてたっていうのがあって、ただ単に描きたいキャラクターだけを描くんではなくて、そのキャラクターが存在してる世界をちゃんと描きたいっていう気持ちが多分八貫さんあったから、そこは手を抜きたくなかったんじゃないのかな。俺と田中さんって結構同じ時期に磯野さんを発見したんだよね、お互いに別々に。で田中さんは何かの雑誌に書いてあった磯野さんのイラストで、俺は東武動物公園のイラストでこの人がいいっつって、2人がこの人いいんじゃないって言ったのが一致してた。それが磯野さんだった。
で磯野さんのイラストみたいに薬水かなんかの絵がやっぱりもうマナの木ぴったりだよねっていう、その辺でもうこの人だな、間違いにこの人だなって打ち合わせして、磯野さんのすごいのはね、話してる最中もラフ描くんだよね。でそのラフのクオリティが高すぎちゃって出来上がってみた時っていうクオリティで、もうなんか画家だよね本当にね、だから圧倒されて、なんか絵からマナのエネルギーがね溢れてるような感じがして、だから多分磯野さんは多分俺とかが話したのを感じ取って、そのマナのエネルギーみたいなのを表現したいっていうのは多分ね、明るい色を結構かぶせたんですよ。だからこれ見るとちょっと黄色みが入ってたりするのは多分磯野さんの他の薬水との絵と比較すると明らかに違う。で多分その木についてる緑の蛍光っぽいやつも明らかにそのマナの力を感じさせるために発光の色味を強くしたんじゃないのかなって自分は個人的には感じてますけどね。だからそういうところを汲み取って植物からそれを感じさせたいっていう手法っていうか狙いっていうのか、磯野さんのセンス自体が、明らかにずば抜けてますよね。なんて本当に例えばね、薬杉のある環境をそのまま描くかっていうと、あの人は確かアマゾンとかいろんなとこ行って植物をスケッチしたり、描いてはいるんで、結構いろんな植物をうまくバランスよく配置するのが上手な人で、奥行き感があるんだよね。なんか拙者近くに見えるように描いてんだけど、ちゃんとこうレイヤー分けされてるっていうか、4段階5段階6段階ぐらいの奥行きを持って描かれているんで、それが点描派の絵と合わさって、もうなんか空間が切り取られた絵になってるっていうのが磯野さんのすごいところで、やっぱこれを見て感動しない人はいないだろうなと思いましたよね。キャラクターとね、木の対比も良かったんだろうね。主人公たち3人っていうのは多分この絵を見た人自身がそこに立った気にさせるものになってるっていう。でそのなんていう植物とかそういうもののなんかぬくもりを感じてもらいたいっていうのを絵に込めたんじゃないのかなっていうのは、磯野さんの他の絵を見るとすごく感じますけどね。そういう自然から感じるものに言葉はつけてないで感じてたと思うんだけど、それはマナって言われると逆にしっくりきたのかもしれないですね。マナっていう単語自体はファイナルファンタジーの時からもあったんですよ。でこの前その資料を漁ってたら、火土水風っていう属性以外にマナっていう単語を書いてるメモが見つかって、自分としてはもうその頃からイメージしてたんだなっていう。だからファイナルファンタジーでは火土水風っていう属性の概念を印象づけてクリスタルを中心に据えた世界観なんだけど、自分の中ではそのクリスタルっていうのはこう精霊のエネルギーをやっぱそのマナの力によって結晶化して固めたのがクリスタルっていうイメージがあったんで、根源的にはそのマナの木から発生したのは精霊でありっていう。だからファイナルファンタジーのよりも前の世界観っていうのが聖剣伝説なんですね、自分の中で。だからそこの中の世界をイメージした時に、こう円形で富士山がねうっすらと見えるように、富士山の代わりにマナの木がうっすらと見えてるっていう世界観が自分の中のファンタジーのイメージであったんで、自分が作るんだったらそういう幻想世界を作りたいなと思ってましたね。ファイナルファンタジーの方は結構やっぱ中世ファンタジー、王道ファンタジー近い感じのイメージで、当然エルフとかドワーフとかもいるっていうオーソドックスな王道のファンタジーを目指したところがあって、じゃあそこに行き着くまでにもうちょっとその精霊信仰に近い土着のそのファンタジー世界だとしたら、もうちょっと土臭い草臭い世界で、実際その精霊を信仰している人たちが多いからこそ精霊を身近に感じて、見える人には精霊たちが見えるっていう。だからその精霊たちの恵みとそれに感謝するこう人々っていうのがなんか調和してたのが自分の中では聖剣伝説の世界で、だからね、人間世界っていうか現実世界にどんどん近づくにつれて、魔法の体系ってね、契約魔法とかなんかいろんなルーン字の魔法とかいろいろあるんだけど、やっぱり土着のやっぱり精霊魔法っていうのがやっぱりその原初に近いのかなっていうところにおいて精霊を結びつけてましたね。第一が自然に対する感謝の気持ち、魔法を使えるのはそういう力を
借りれてるから自分が使えるっていう、だからやっぱり傲慢さがない、その利己的になっていくにつれて、精霊に対する感謝の気持ちがなくなり、かつそれをルーン文字とかいろんなのでやれば簡単に使えるじゃないかっていう、なんかそっちの方に走っていったって、ちょっと人間世界に近いですよね。マイナスを生み出してしまうっていうのは人間の心の奥底にあるもの、欲っていうものに関してそうなっていってしまう。それによって大事なね存在であるはずの精霊とかが見えなくなってしまうし、遠ざけてしまっているのは自分自身っていう、なんかそういうのをちょっと聖剣伝説では伝えたかったかなって気はしましたよね。本当になかなか石井さんから僕の感想とかを聞く機会が今までなかったので、すごい緊張しながら聞いてたんですけど、気に入っていただけているとは思わなかったので本当に良かったです。安心しました。先ほどの中でもおっしゃられたんですけど、自然の中に感じるエネルギー的なものであったりとか、あとはやっぱキャラクター同士の成長みたいなところっていうところはやっぱ一作目からすごく意識されてたって話も聞いてましたし、で実際遊んでる人間としてもやっぱ完全懲悪ではなくて、やっぱ人間同士のやり取りの中とちょっと自然の過酷さみたいなところが描かれてるタイトルなんだろうなっていうところを少しというかだいぶ感じてたのかなというところから、そういったところを今までやっぱ大切にされてるっていうところもあって、自然の描き方であったりとかフィールドの構成をするにあたっても、やっぱ生き物がどう生活してる感じがあるのかとか、その地域がどういうふうに成り立ってるのかみたいなところはやっぱ開発の方々にも意識してほしいっていう話は結構しました。聖剣伝説の世界観について石井さんより貴重なお話を伺うことができました。特に興味深かったのはファイナルファンタジーより前の世界をイメージしていたという部分。それを踏まえて磯野さんのイラストを見てみると自然の力を強く感じますね。ここからはハッカンさんがこれまでに描いたイラストの制作過程を振り返ります。まずはハッカンさんがシリーズで初めて手掛けたモバイル版聖剣伝説ファイナルファンタジー外伝のイラストについてお話を伺いました。これは完璧あれですよね。聖剣1の攻略本に出てたイラストも結構リスペクトして描かれてるのかな。マナの木のデザインもしかしたら2とか3のやつかもしれないし、でもそのヒロインにそばに寄り添ってる、ヒーロー前として自分がではなくて、なんとなくそのヒロインのそばに寄り添ってる主人公っていうのがちゃんと描かれてて、自分はすごいそこが、気に入ってましたね。聖剣ではやっぱりあくまでもヒーローはヒロインを守る、でそれがただにゲームの遊びとして守るではなくて、きっと内面ではこういう気持ちで守りたいんだろうなっていう、それはもしかしたらね、相手を好きなんだけどその好きな気持ちを押し殺してナイトに徹してるっていう男としてのね美学っていうか生き様なのかもしれないし、そういうとこ全部ひっくるめてナイトなのかなっていう、それを表現したかったっていうのがこのイラストにもちゃんと出てるんで、だからすごくいい絵だなと思いましたけどね。ストーリー的にもなんていうか結ばれない2人なので、あと先輩騎士にあたるボガードがこのヒロインのお母さんでしたよね。はいと結ばれないで、それでもなお騎士としてその後も全うしているっていう姿が、このヒーローもそういう人生になっていくのかなとかっていうのがあって、近づぎないで傍らで見守る立場というか、そういうポジションっていう風に書いてますね。いやもうこれ本当にラストダンジョンをゲームの中でしか見てないんですけど、その本当に形にするとこうなんだろうなっていうのが結構はっきりとやっぱ分かる。遊んだ人からすれば、すごいもう本当にイラストにするとダンジョンってこんな感じなんだっていうのも分かるような構図に描いていただいているので、そのマナの木の前の一本道のこの森はダンジョンをイメージして、そうですよね、マップを再現したような形になってます。でその
最後の行くところでエクスカリバー入手するから、まだ手にはエクスカリバー持ってないみたいなとことかすごく状況がイメージできるから、やっぱもう一目見てすごいもうこの方はやっぱちょっと分かってやっていただいてるんだなっていうのを安心して見てられたという感じです。初代の FF 外伝は磯野さんが関わってらっしゃらなかったので、せっかくだから初代も磯野さん風のタッチで描いたらこういう風な世界観になるのかなっていうのを想像しながら描いた絵ですね。2種類ラフを描いて25周年のイラストとして描いたんですけど、どっちかしか使わない予定だったんですけど、両方行きましょうってなったんですよね。確かどっちのラフも気に入ってたので頑張るぞっていう気持ちで取り組んだんですけど、この前でしたっけPS ビータ外伝の1回、3D リメイクをやっていて、でその時にやっぱ 3D リメイクがね、頭身がデフォルメモデルなんで、イメージをちょっと近づけるみたいな形でイラストを改めてまた描いていただいたって感じです。で一応この構図は聖剣伝説っていうことでリングコマンドをイメージしてて、それでこう円形にみんなが並んでいるっていうイラストになってます。1、2、3、それぞれちょっと作品のテイストもまだ当時開発の段階に合わせて聖剣伝説っていう世界観が少しずつ固まってくるようなタイミングだった中で、それこそ FF 外伝なんてもうファイナルファンタジーですから、もともとなのがもうすごく自然に聖剣伝説のキャラクターたちと馴染んで、なんか昔からこうだったんじゃないかなってすごく一目見た時から思いました。この頃からもうハッカンさんのキャラクター結構好きなんですよね。自分はその筋肉と足首手首とかふくよかなところとキュッと締まってるところの表現っていうのをちゃんとしてくれるとありがたいなと思ってたら、もともとそういう描き方をする人だったんだなっていうのはこの3のやつを見た時思いましたね。自分が聖剣3のリースをデザインした時ってぽっちゃり型のアマゾネスだったんですよ。さあリースがすごいあれだけ人気出てびっくりしたんですけどね。でそういう意味ではやっぱりハッカンさんのリースとかなんか自分が最初にイメージでラフ絵を描いたやつに結構近くて、自分としては懐かしいリースだなと思いましたけどね。でもちゃんとそのなんか後ろ姿だけどそのキャラクターの内面的な性格がポーズとかにもちゃんと現れてるんで、なんかこのハッカンさんのやつ見るとある程度の試練を乗り越えてなんとなくこう自分たちの成長も感じさせながら仲間たちと一緒に自分たちの目的地たどり着いたっていう安堵感と喜びみたいなのが表現されてて、すごくいい絵だなと思いましたけどね。いやもう結構ハッカンさんの中では聖剣とはこうあるべきっていうのが出来上がってる気がしますけどね。だってじゃなければ絵から感じるわけないんで、描いてる本人がそういうイメージで描いてるからこそ絵に説得力が出てくるわけだから、間違いのハッカンさんはもう聖剣イズムっていうのを吸収されて自分の絵として消化されてんじゃないのかなって気がしますけどね。だから自分がその描いてたラフ絵にちょっと近いんですよね、ハッカンさんってね。だからちょっとそういうところが自分の中で安心感になったっていうか、ハッカンさん使い続けてもらって安心できてる理由の一つかもしれないですね。この絵は描いている途中で腱鞘炎になったっていうのですごい思い出深いイラストなんですけど、とにかく点々の数が多いというか、緻密ですよね。聖剣2のパッケージの構図でその世界観で3のキャラクターを置き換えたらどんな風になるのかっていうのをちょっと自分でも見てみたいと思って描いたイラストなんですけど、このイラストを描き終えてなんていうか磯野さんが歩んできた道を初めてちょっと同じ道を歩めたような感覚があって、で思い返してみるとこれの前までに描いてたイラストっていうのはもちろん磯野さんのイラストを前提に考えてはいたんですけど、自分の絵を磯野さんのタッチで描いているっていう結局自分の
考えた背景だったりっていうのを磯野さんの点描に置き換えて表現しているっていう書き方になってたって思って、これは初めて磯野さんがやってきた聖剣伝説の延長上のイラストとして描けたんじゃないかなっていうふうに思ってて、でこれがあったからビジョンズ・オブ・マナの、キービジュアルが描けたんじゃないかなっていうふうに思ってます。特にやっぱマナの木の奥の木と光の描き方みたいなところが2のイラストにも通ずるものがあって、ハッカンさんがどんどん磯野さん化してきてると思い、それでしかも腱鞘炎の話も多分聞いてたんですよね当時。いやもうだから無理しないでくれっていう気持ちはありつつも、やっぱプロデューサーとしてちょっとやっぱいい絵は当然やっぱ嬉しいしっていうところですごい複雑な気持ちをなんか思い出しましたね今。はい。特にそんなムチムチに描くぞとかはなかったんですけど、石井さんが結構肉感的に描いて結城さんが描かれたら細くなっちゃったみたいなことは他のインタビューでも聞いたことがあったので、確かに言われてみればちょっと意識してたのかもしれないですね、石井さん好みのっていうのは。3の時リメイクの時に石井さんに直接お会いしてこのキャラクターはこういう風にしてくれっていう風にアドバイスを受けたっていうことがあったんですけど、驚いたエピソードがあって、ホークアイとシャルロットの刺繍の部分でアーチ型のデザインがされてるんですけど、ここの刺繍の部分は同じ形をしてるけどこれは何か意味があるのっていう風に言われて、そこまでさすがそうですね、見破っているんだっていうふうに驚いたっていうのがありました。で実はこれはただの手癖でやっちゃったことなので、僕も反省しているというか、本当は分けて衣装デザインをする方が良かったんですけど、やっぱ石井さんはこういうところもちゃんと見ているんだなっていうふうに思って、すごく、本当今言われた話からやっぱ地域が違えば模様も服装のデザインも違うっていうところは、結構ビジョンズでは意識してもらって、地域差をきちんとつけてもらいながらデザインしていただいたんですよね。この絵はすごい好きですね。こう来たかと思いましたけどね。今日の雨向かして反り立たせたっていうR を作ってるっていう、多分普通聖剣のイラスト描いてくれって注文したら多分これをやる人はあんまりいないのかなっていう。でこれね、魔の木を反らせて、それだと魔の木が倒れそうなのかなってなっちゃうけど、手前にあるね倒木とか枝を配置することによって、全然印象を変えたっていうか、多分やっぱ後ろのね夕日っていうか太陽が、すごくいい感じでまとまってる気がしますけどね。マナの木だけのパワーじゃなく、その世界から感じる圧倒的な自然のパワーみたいな風に見せたかったのかな。だからそのマナの木もその一部みたいなね、マナの木を中心とした世界としてどう見せるかっていうイラストな感じはしますね。そうですね、やっぱり聖剣伝説っていうと2から始まった磯野さんのマナの木があって、後ろ姿の主人公登場人物がいてっていうイメージが結構皆さん共通でお持ちだと思ったので、ちゃんと押さえて書いておきたいなって思ったんですけど、今回ならではのこともしなきゃならないなと思って、今まで結構静のイラストというか静かな画面構成っていうのが多かったんですけど、夕日っていう題材があったので、カラーとかをうまく駆使してダイナミックさというか動きを出したいなと思って、それでこういう形になりました。まっすぐ立ってると意外となんていうかダイナミックさに欠けるっていうような印象になって、やっぱりいつもの静かな聖剣伝説のイラストっていう感じになってしまったので、画面に動きを出したかったので斜めに、しかもちょっとパースがかかっているような感じで、手前の倒木なんかで補正をかけながらっていう感じでバランスをとってます。今回主人公たちもちょっと大きめに見せたいなっていうのがあったので、手前で
ちょっと大きめに入れたらこういう感じの構図になってって感じですね。もうそうですよね。2は磯野さんのあれがあって、3で似たような構図を一度書いていただいて、さらに新作でマナの木を書いてくれてないと書き方難しいですよね。そうですね。やっぱ2はすごく緑のイメージがあって3が青のイメージが強くて、でその後レジェンド・オブ・マナがどちらかというとやっぱ黄色っぽいイメージがあった中で、やっぱ今までのテーマカラーに使われてない色として赤っていうイメージがすごくあって、夕日とマナの木ってまだ描いてないかのものかなっていうところがありつつ、物語的にも文明としてあんまり進展してない世界の中で生きてる人たちっていうところもイメージとしてあったので、そういった中からちょっと黄昏感みたいなところが自分の中ではキーかなと思ってお願いしてたような感じです。今回書いていただいたものに関しては本当に、マナの木含めて自然全体がすごい力を放ってるんじゃないかなっていうふうに自分としても感じられたものだと思います。なんで今までやっぱ見たことのないマナの木というか、本当にやっぱ新しいものを書いていただくにあたってハッカーさんがすごく力を込めてチャレンジしてもらったんだろうなっていうところから、自分としては本当にもうこの夕日の感じとか一発で気に入りました。あとラムコの背中がすごく空を飛んでるフラミーにもすごく見えるから聖剣伝説だなってやっぱ思いました。これ見るとすごくいろんな聖剣のシリーズのやつを踏襲されてんなって思いましたけどね。パンツの内側が長いのがちょっと動きづらそうだなと思いますね。いやでもすごく聖剣の主人公らしいなと思いましたけどね。強さよりも優しさの方が結構感じられるなって気がしましたね。だから多分今回のお話でね、多分守り人である優しい眼差しみたいなのを大事にして描かれたのかなっていう、ヒーロー然としたキャラを描くよりも多分、そっちだったんじゃないかなって気がしますけどね。聖剣伝説のキャラクターの作り方として3色使うっていう風にお聞きしたことがあって、そこはどのキャラクターも押さえておきたいなと思ったので、3の延長上としてのデザインにしたいと思って、レジェンド・オブ・マナからちょっとフォークロアの要素が強くなって自然と人間みたいなイメージが強くなったんですけど、その前のはもうちょっとライトな冒険者ファンタジーみたいなデザインだったので、印象としてはそっちの方が馴染みやすいかなと思いまして、3のキャラクターとか2のキャラクターの延長上のデザインとして考えたっていうのがあります。ヒーロー然としたものっていうよりはマナの世界の中で、ヒロインを守る、この場合だとヒナを守るですけど、優しさも持ち合わせていてほしいなっていう中ではすごくやっぱ聖剣伝説の主人公っぽいなって自分としては思いました。パルミナが最後まで決まらなかったんですよね。そうですね。どういうキャラクターになるかっていうのは5人いるっていうのは最初に決まってて、ジュリーとモートレアとカリナとバルは結構早い段階でできてたんですけど、あと1人は待ってくれみたいな状態で開発の中でも結構いろんな要望が出てきてて、最初はサキュバスのそうですね、キャラクターが仲間になるっていう風にしたいっていう風にお聞きしてて、色っぽいキャラクターになるのかなとか思ってたんですけど、その後にお姉さん系のキャラになるって言われてこの4人とどういう風に当てはめたらいいんだろうっていうのですごく悩んだんですけど、最終的なオーダーが女王のお姉さんみたいな感じのでしたね。キャラクターバランスも意識しながらっていうところがありつつも、やっぱシナリオ的にも、多分一番パルミナが作る上で悩んでて、やっぱで最初はアンジェラタイプなのかリースタイプなのかとか、魔法使い系ではあるっていうこと自体はある程度は最初から定まってはいたんですけど、いやじゃあ衣装が少し、なんですかね、攻めたものにしてほしいみたいなことを言う方もいれば、いやシナリオ的にそういうやつがちょっと国を統治してたら
どうなのみたいな話もありつつ、なかなかやっぱちょっと落としどころに迷ったっていうような存在ではありました。最初にこう短いマントとレオタードっていう組み合わせはやりたいなっていうのがあって、そういうのは最初からデザインの中に入ってて、このキャラクターはそんなに違わないっていうか、完成形に割と近い形ですよね。カリナも最初ちょっともうちょっと年齢上みたいなイメージもありましたよね。バルの悩みを聞く係みたいな感じで、はい、けどどちらかというとはい元気娘に落ち着いたので、はい、しかも一番最初の資料だとさらに年齢が低くて11歳っていう設定になってたので、なのでちょっと子供っぽいデザインの衣装になってるんですけど、関西弁っていうのも最初ちょっと心配だったんですけど、意外とそうですねはい、やっぱ声優さんの声の力は偉大というか、はい、すごいこう自然な形で演じてくれたので、シナリオを見てた時は結構やっぱ文字だけ見るときつい言い方も見えちゃうので、はい、心配してたとこはやっぱあったんですけど、はい、やっぱ収録されたボイスと当てはめたものを見ると、はい、可愛らしさがちゃんと出ててよかったと、もうムードメーカーっていう感じで、アッシュは確か一番最後に追加でオーダーが来たような形だったんですけど、爽やかな学者で、そうですね、それでモートレアとちょっと敵対関係というかバチバチやりますみたいな風に聞いてたので、モートレアが嫌いそうな外見だったらもっとこう陰湿そうなキャラクターの方がいいんじゃないかっていう風に思って、ちょっとこう指定と違うラフを返したっていう形であったんですけど、そしたら今度追加の依頼でスカートにしてほしいっていうのが来て、ね、スカート男子になっちゃいました、はい、それで随分となんか特殊な感じの外見になったんですけど、一応イギリスのキルトみたいなイメージで当てはめてみて、で結構これはこれでまとまったキャラクターになったんじゃないかなっていうふうに思ってます。自分もなんかライターの方から資料をもらった時にこれどう伝えればいいんだろうって悩みながらお送りしたら、もうなんかまさにこんな感じみたいな、はい、割とドンピシャだったようで、でその中でサポートとしては参加するんですけど、すごく積極的にやっぱ物理で戦うようなバトルキャラではなかったので、スカートのイメージとコートのイメージっていうところと、まあちょっとイラストからは多分感じ取れない本編でちょっとびっくりするような立ち回りの喋り方があるんじゃないかなっていうところを楽しみにしてほしいなとは思います。それくらい結構ギャップがあるキャラにはやっぱなりました。一番最後の追加キャラだからなんていうか今まで書かなかったキャラクターで補う感じにしようっていうので、ちょっと暴走気味に僕が送りつけたような感じでした。むしろ本当に最後に行くほどあまり細かい発注にはなってなかったと思うので楽しんで書いていただけたんだったらよかったなと、はい、いつかはっていうのは小山田さんとよく話してたんですけど、本当にたどり着いたのでびっくりしましたとても実現は難しいだろうなとは思ってたんですけど、目標としてはそれがないとなんていうか推進力として目指すところみたいな感じだったんですけど、しかも最初モバイル部門として始まってたので、そうですね、コンシューマー部門はちょっと遠い存在っていうイメージがあったんですけど、そうですね、本当にやっぱどうやったらコンソールで完全新作作れるかっていうのは毎回やるたびに思っていて、ただやっぱ当時の制作者の皆さんが結構バラバラになられてたりとか、自分自身がやっぱモバイルからの業務を始めた人間なので、なかなかそこに追いつくまでに学ばなきゃいけないことも多くてっていう中で、経験が積めた中でやっぱリメイクをすごくユーザーの方々も喜んでいただいてたし、リメイクで終わっていいのかリマスターで終わっていいのかっていう葛藤を抱えてたっていうか、やっぱどっかで新作作って喜んでもらえるなら喜んでもらいたいしっていう気持ちがずっとあったので、それがようやくこういう形になって、
自分としては本当に一つ目標は叶えられたかなと思いますし、毎回本作でもですけど満足はしてないし、やんなきゃいけないことはもっとあるかなとはずっと思ってますね。僕も声優としてアッシュを担当したんですが、キャラクターデザインを見た時にうわこれぞまさに聖剣伝説だよって思いました。これ見てもらうと分かるんですけど、ちょっと奇抜な服装とか、あと手にね本とか持っててクールな感じがあるんですけど、これを声とかお芝居に乗せてやったらどうやってキャラが作れるのかなっていうのを試行錯誤しながらアッシュというのを作りましたね。もちろん僕銀髪ロン毛キャラ得意だったんで、もうすごく楽しくやらせていただきました。ここまで多くのイラストとともに聖剣伝説の世界観を紐解いてきました。改めてお二人のシリーズへの思いと今後の展望をお聞きします。まずは石井光一さんからお二人へのメッセージです。小山田君には結構ね会った時に時たま言ってたんだけど、自分はやっぱり2とか3の時にやっぱ兄弟親とか友達とかとみんなでワイワイ遊んだ感じはなんかどっかで実現してほしいなっていうか、いう願いはありますね。常にやっぱその辺が自分の中でテーマで、映画を見るように友達と一緒に感動をね共有して思い出に残すっていう、なんかそのタイトルって聖剣伝説だったよねって言われたいっていうか、その位置を欲しかったんで、ただ単にアクションロープで作りたかっただけじゃなくて、友達と共有したゲームタイトルが聖剣だっていう印象を作りたくて聖剣作ったところがあるんで、自分の根幹のテーマとしてはあるなっていうのが、願いですかね。それを実現してもらうのが願いですね。だから多分自分の中で鍵っ子で一人でいて友達とゲームしてワイワイやってたあれに救われたところはあるんで、ゲームに対する恩返しなのか、あの時のね自分に向かってゲームを提供する目線なのか分かんないですけど、なんか少しでもゲームがそういう位置になってくるといいなと思いますね。いつも考えてくれてんだけど、結構大変だよねマルチはね。どうやって実現したらいいかはもう毎回難しいですよね。昔はやっぱスーパーファミコンで1画面の中だったから、その実現できてたけど、もうやっぱこの 3D の構成になるとそれぞれ違うところで違う戦いをしてて、それは同じ経験をしていると言えるのだろうかみたいなことだったりとか、いずれマルチでは遊べるかもしれないってことでしょうか。マルチで遊べる聖剣伝説またやりたいみたいなのがあると思うので、そういったものにつなげていけたら一番いいんだろうなとは思います。何も言うことはないんで楽しんでくださいっていうか、八貫さんなりのその政権に対する愛っていうのを描いてもらえれば間違いなくそれは政権になるんじゃないかなって自分は思ってます。だって結構長いことやっぱ八貫さん政権に関わってもらってるんで、多分誰よりも政権に対する愛が強くなってるっていうか、思い入れがかなり強くなってんじゃないのかなっていうのは絵を見ると感じるんで、やっぱ八貫さん元気に描き続けてくださいっていう、それしか今は思ってませんね。やはり石井さんのデザインされたモンスターがいればそれは聖剣伝説の世界なのかなっていうのもあって、それに寄り添うような形でキャラクターとか世界観を構成していけば聖剣伝説に自然となっていくんじゃないのかなっていうのは今回ちょっと感じたところです。聖剣伝説のオーケストラの時に石井さんが壇上でインタビューみたいなことがあったんですけど、聖剣伝説の世界には聖剣伝説の世界だけの光や空気や色があるんだっていうふうにおっしゃってて、色っていうのは空気の構成とか光の当たる角度とかで変わって見えたりするんですけど、石井さんはそういうのも含めて聖剣伝説の世界っていうのを捉えているんだなと思って、ラビの黄色は聖剣伝説の世界の中だけの黄色なんだっていうふうにおっしゃってて、聖剣伝説の色ってなんだろうっていうのを大事にしながらいつも描いてます。
聖剣伝説というアクション RPG が生まれ、新作の聖剣伝説ビジョンズ・オブ・マナのように続いていくということが当たり前でなく、プレイヤーの皆さん、そして開発者の思いがそれぞれ奇跡のように重なって実現したのだと感じました。今後の聖剣伝説シリーズにも期待していきたいと思います。最後にお二人に聖剣伝説らしさをどう考えているか伺いました。僕は途中から参加したような形でいろんなスタッフの方たちが築いてくれたものの延長上に自分がやっているんだっていうのは常に意識してやってて、2しかやったことないっていう人もいたり、レジェンド・オブ・マナしかやったことないっていう人もいるかもしれないんですけど、やっぱりそういう人たちがみんな見て、あ、聖剣伝説だこれはっていうふうに思ってもらえるようにっていうのを常に考えながら書いてます。ようやく作れた新作の中でやっぱ聖剣伝説、今まで石井さんであったりとかそれこそ田中さん、他の方々関わられた方々が大切にされてたものっていうのを損なうようなものにはやっぱ絶対したくないなっていうところがベースにありつつ、改めて大人になるとキャラクターたちの成長物語であったりとか別れであったりとか考えるものが結構たくさんあるっていう中で本作でもそれをしっかりやっぱ描きたいなっていう気持ちが強くあったので、幸せな結末なのか悲しい結末と捉えるのかっていうところはやっぱ今までの聖剣伝説シリーズでもやっぱ遊んできた方々のそれぞれのやっぱプレイ意識による答えだと思ってるので、本作もそういったいろいろな気持ちの中から皆さんの答えを見つけられるタイトルになってるんじゃないかなと自分では思ってます。